なんていうモデルでしたっけ？フィアット500、フィアペシェントのワゴンはジャルディニエラって言うんです。ジャルディニエラってイタリア語じゃないか、馬車とかっていう意味らしいんですけど、はい、後ろが広いしでしょうね。ああ、なるほどね。はい、ジャルディニエオ。ニエラ。ニエラ。ジャルディニエラ。へえ、これで。ここがこう開きになってて、あ、低いな。エンジン上げてるでしょ。本当だ。セダンはこうエンジン立ってるんですけど、はい、これはワゴンで荷室がいるから、はい、90度倒してるんです。シリンダーがだからこう動くんです。おお、そうなんだ。すごく縦じゃなくて。へえ、それでも問題ないんですか、横動きで。うん、問題ないようになってるみたいですね。なんかやっぱこういう車のフィアットの集まりとかでなんかやってるんですか？よくありますね。最近ところ見ちゃいますかね。へえ、かわいいな。なんかルパンが乗りそうな感じですね。そうそう、これのセダンタイプはルパンが乗ってた、セダン。カリオス。はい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 。へえ、ルパン。なんかいいなぁ。ちょっとすごい物語が始まりそうな感じですね。馬車。あ、へえ、かわいい。あれ、でもこの前はじゃあ何が乗ってるんですか？ガソリンタンク。あ、こっちがタンク。あ、すみません、こんにちは。へえ。これカメラない。あ、これカメラ。すごいですね。あの自転車とか用の。あ、はい、なるほどね。散歩だったんですね。わあ、これはぴったりのワンちゃんですね。ありがとうございます。白で、かわいい。いいやろこのカメラ。うん、カメラにびっくりした。こんなんあんやと思って。あるんですよ。つけたいね。うん、